そよごを描きます。赤い実が可愛いですね。まず赤い実から。実物より少し大きくしています。クロスするところはちょっと飛ばしながらね、こんな風にして今入れてます。ちょっとくっついちゃいました。葉っぱを描きます。こうなんか波打つ葉っぱなので、少しだけ気持ちだけそれを入れてみました。このそよごは毎年教室の方がたくさん剪定したと言って届けてくれます。みんなでありがたくいただいてきて、教室で書いて、そしてお家にもお持ち帰りしています。ちょっと枝が入らなくなったけど、まあでもこんなもんでいい。もう一つ入れましょうか。ちっちゃいのがもうなんか割とそっくりというよりも書いています。これはそよごです。漢字で書くと冬も青い。小林桃生さんを思い出しますね。こんな感じで書いて、もう色付けです。もう赤い実はもうしっかり赤をつけたいので、あんまり薄くしないで次から次へと乗っけていきます。お水控えめにしながら、塗った上にちょっとこうにじむような感じで塗った上に色をのせてます。紅の116が好きで、あの吉祥の顔彩ですね、それを使っています。もうこんなもんですね。それからちょっと茎のところが少しだけ色ついてるので、ちょっとだけつけました。あとは葉っぱです。葉っぱもちょっと裏の面がと表と、ここ表これが裏ですね。まだちょっと書き足りなかったんですけども、あんまりごちゃごちゃしますので、これぐらいでやめておきます。これが裏です。表の方はもう少し濃くしたいので、顔彩を取ってしっかりと乗せます。ここですね。それからこんな感じで、もう表はしっかり、ここが表、ちょっともっと葉っぱ描いてもいいんですけど、まあね、ちょっとごちゃごちゃしますか。こんな感じです。本当にもうね、そよごって、桃生冬も青いって書くんですね。